こんにちは、大木です。今日は10月の9日、スポーツの日ですね。で、久しぶりにライブ Vlog を撮影していこうと思います。で、今日は川崎のクラブチッタの方にドラゴンアッシュと AI コールの対バンを見に行こうと思ってます。僕の今年の夏の目標が野外でドラゴンアッシュと羊文学を見ることだったんですけど、どっちもちょっと達成できなかったので、まあ今回久しぶりのドラゴンアッシュのライブということでめちゃくちゃ楽しみですね。 AA イコールももう何年ぶりか分かんないぐらい久しぶりなので、はい、ちょっと楽しみにしていこうと思います。で、今回この撮影をiPhone の15 Pro で撮ってて、この間 iPhone 変えたばかりなんですけど、プロレスのログ撮影しているんですけど、これ完成した頃色味どうなっているかちょっと楽しみですね。はい、で今日のスタイリングなんですが、最近僕結構ハマってるこのサッカーのユニフォームを着るのにハマっていて、これは10年以上前に買ったユベントスのユニフォームで、大好きなデルピエロの10番のユニフォームなんですけど、これに今年の秋冬 23AW のタークのこのボロボロというかいろいろ加工されたデニムジャケット、この間買ったんですけど、これを羽織っていこうと思います。最近結構気温が下がって、今日も22度とか最高気温がなんですけど、こういう重ね着というか秋冬の服が着れるの嬉しいですね。で、まあパンツはちょっと見えないですけど、まあ、これもデニム、ボロボロデニムで上下合わせていこうと思います。いや、でも2日前にインザファミリーフェスっていう、まあ、激しいバンドがいっぱい出てる渋谷のサーキットなんですけど、それ行ったばっかりで体が今バキバキすぎて、もうめっちゃあざとかも体中いっぱいあるし、首とかもなかなかもう曲げるのもきついぐらいなんですけど、なので今日のライブはおとなしく見てようかなって思いつつ、まあ、実際ぶち上がる曲が来たら行っちゃうのかなっていう気もしてるんですけど、はい、そんな感じですね。じゃあとりあえずまずは今日渋谷のタワレコの方に受け取る CD が2つあって、デビルアンセムっていうグループと GMA っていうグループの新しい新譜が今日フラゲ日なので、それを受け取りに行ってから川崎に向かおうと思います。それでは今日も一日 Vlog スタート。 Are you ready? Are you ready for the comeback? Yeah. Are you ready for the comeback? You know we the ones that ready for whatever. We gon' have to show them something, man. Let me see them hands up all the way from back. You don't understand that I'm doing what you can with no cap. Yeah, it's the comeback. Are you ready for the comeback?はい、今渋谷に到着しまして、でタワーレコードで受け取りやってきました。このように CD ゲットしてきたので、そしたら偶然マキがですねリリースイベントでアコースティックのライブをやってたので、それもちょっと見てきました。じゃあこれから川崎の方に向かいたいと思います。
はい、今川崎に到着して、で今この駅からチッタに向かって地下を歩いているんですけど、この川崎はチッタ行くときはこの地下を歩いていくのが個人的におすすめですね。今回は雨も降っているので、で、渋谷ではこのように、CD フラゲしてきました。デビルアンセムとあとジェメイのアルバムですね。ジェメイは多分この間動画も作っておすすめですっていう紹介をしたと思うんですけど、デビルアンセムもですね、今回見る AA イコール、マッドカプセルマーケッツの上田武さんですねが、今回のデビルアンセムのシングルをプロデュースしているので、それもめちゃくちゃおすすめですね。超かっこいいです。今これからジャチッタに向かって、ライブを楽しんでいこうと思います。いや、外出たら雨上がってたんで、良かったです。多分川崎のクラブチッタはちょうど1年前ぐらいに横浜の BB ストリートの周年のライブで Vlog を撮ったんですけど、多分編集に時間がかかりすぎてお蔵入りになっちゃって、多分僕の Vlog で川崎に来るのは初めてですね、今回が。で多分もう今会場時間ちょいぐらいなんですよ、今ちょうど。だから今目の前にお客さんが、多分並んでる入場列のお客さんがめちゃくちゃ見えてますね。多分あれそうだよな、チッタはもうさっきの36番かな、出口、地下の出口を抜けたらもうすぐなんで、まあ、この噴水がありますけど、その隣ですね。前方少しずつ動き出してます。前の方からゆっくりお進みください。外から回って前の方の黄色い柵を渡ってください。はい、みんな集合しました。動画なんだよね。今日の意気込みは初めてのライブハウス。初めてのライブハウスで A イコールなんです。あ、楽しんで楽しんで怖い、なんか楽しんでが怖い。、うん、まあ、こっちはみんなね、もうベテラン組だから、じゃあ胸を借りるつもりで、うん、じゃあこれはもうあとはじゃあライブ終わったら、はい、はい、みんなで怪我しないように行ってきます。じゃあそう、焼肉でこの後行くんで、焼肉行く、はい。これね、今ねログ撮影ってやつしてんだ。なんかさ、色が薄いでしょ、この色薄めで撮って、で編集で動画載せられるんだよ。なるほど。そう、口怪我しました。痛そう、痛て、なんかこの辺も痛いし、全然映んないかな、映んないね。頑張れね。焼肉来ました、打ち上げ始めます。はい、
乾杯と。僕最年長。僕最年長。最年長。あ、じゃあ今回 お集まりいただきましてありがとうございます。あのすごい楽しいライブでした。乾杯。え、待って、俺らがライブした。全員聞こえようとしてくれ。肉やこ、肉やこ、焼いてこう、焼いて。最初はタンだ。確かに、脂身怒られる。一瞬で焼ける。一番寿司下なんだからさ、ちゃんとやってかないとダメだよ。今の面白い老害おじさんいるんだけど。多い。衣装もタンだ。これアンディ触りすぎるんじゃないよ。これレモンダレだけでいいや。年下なんだからとか言ったけど、俺フータンと焼肉って焼いたことねえや。あ、ないよ。いやね、割とね辛いんだよ。あ、ポン。あ、あれ、この辛い辛大丈夫、これまでそれポン。いや、ノーマル。ポンある、ポンある。これ、これポン。全部ポンでいい。麻雀チームするよ。全部ポンでいいよ。だいぶやばい。全部ポンしたら焼けつくからそれだけ。サンマだとそもそもないからチーム。いいね。日本人がね、日本だし。開脚チームしてた。はい、今打ち上げ終わりまして電車がやばいのでもう帰ります。みんなありがとう。じゃあ次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。